動物が大好きなエナクの愛犬紹介に親バカっぷりが止まらない。ペットと戯れるメンバーたちが愛おしすぎる。エンハイフンは動物好きなメンバーが多いこともファンの間では有名。でもその動物愛が行き過ぎるあまり争いを生むことも。僕たち3人のプライドがかかった質問です。とコメントを読み上げるソンフン、レイラ、ビスコ、カールのうち一番可愛い犬はと聞かれ、議論が白熱。譲れない戦いにみんな自分の犬が一番可愛いとプレゼンしています。ではそんな誰のワンちゃんが一番可愛い選手権の立候補者、いや立候補権をご紹介。ワンちゃんを昔から飼っているメンバーはニキ、ジェイク、ソンフンで、エンハイフンがデビューした年にお迎えしたのがジョンモンです。まずソンフンはカウルという名前のトイプードルを飼っています。ふわふわで真っ白なので綿あめにそっくり。ソンフンに添い寝されるカウル、完全にぬいぐるみと化してます。カウルはソンフンが寝ていると布団に入ってきたり乗ってきたりするほどソンフンが大好き。普段は自宅警備犬らしく、外で人の気配がしたり音がすると吠えて家を守っているんだとか。3月23日は国際犬の日で、ソンフンは SNS にカールの動画を投稿するなどして愛犬かぶりを発揮していました。国際犬の日、カールを見て元気が出ますようにとファンにメッセージを送っています。妹のことが大好きすぎるけど塩対応されているソンフン、きっとカールのことも溺愛しているのでしょうね。ジェイクは近所から譲ってもらったボーダーコリーのミックス犬を飼っています。名前はレイラで女の子です。どことなく笑った顔がジェイクそっくり。ハイブの事務所に初めて来たレイラ、練習室でメンバーたちに可愛がられていますね。初めての場所に少し落ち着かない様子ですが、吠えたりせずジェイクの言うことをしっかり聞いてて偉い。なぜ事務所に連れてきたかというと、ジェイクと一緒にプロフィール写真を撮るため。真っ白なスタジオにそわそわしながらも仕事をこなしていくレイラ。そんなレイラにやっぱり天才だと父親のような眼差しでレイラを見つめるジェイク。カメラを確認するジェイクが、正直カウルより可愛いですよねとレイラをベタ褒め。コンイズの小競り合いは健在。何かにつけて張り合うのツボすぎる。てか視聴者が欲しがってるの分かってる。ジョンモンはマルチーズのマウムという名前のワンちゃんを飼っています。マウムは保護犬の里親募集を通して出会っていて、当時1歳になっていない子犬だったとか。しかし最初はあまり状態が良くなかったそうで、ジョンモンはマウムを見た時、きっと4歳ぐらいの犬だと思ったそう。でも姉が薬を塗ってあげて、毛も飼ってあげて、面倒を見てあげるうちにどんどん若返りましたと話しています。こちらの動画はジョンモンとマウムが初対面した時の動画です。2021年8月15日に公開されました。マウムは今より少し痩せてて涙焼けもありますが、ただいまと帰ってきたジョンモンを元気にお迎え。そんなマウムに、すごい可愛い、もっと早くから飼えばよかったと熱烈なお出迎えに喜んでいる様子。マウムは家族の中で一番ジョンモンに懐いているようで、ジョンモンの SNS にもよく登場していますね。懐いている理由は、ジョンモン曰くおやつをたくさんあげるからと話しています。一緒に見バラしたり Vlog 撮ったり、マウムがジョンモンに愛されているのが伝わってきます。またマウムとエンハイフンの年が一緒なので感慨深い。ニキはビスコという名前のマルチーズを飼っています。チョコレートの匂いがしてものすごくいい香りらしい。しかも世界に1匹しかいない犬種なんだとか。ニキはなかなか実家に帰れていないので、ビスコに3年くらい会っていないんだとか。ビスコに会いたすぎて、スタッフさんの犬と遊ぶニキが可愛い。イチゴのボールをくわえて持ってくるワンちゃんに、可愛いとつぶやくニキ。ワンちゃんもすっかり懐いていますね。そしてこちらのワンちゃん、なんとエンハイフンのサイン会中にステージに登場するハプニングがあったんです。会場がざわつく中、ニキはすぐに抱きかかえて保護しています。抱きかかえられたワンちゃんはニキを見つめながら口をペロペロ舐めます。まんざらでもなさそうなニキさん、むしろ嬉しそう。ニキはサイン会後もワンちゃんとずっと遊んでいました。ニキって動物と触れ合ってる時は年相応の表情になるんですよね。そんな姿に他のメンバーたちは、可愛いビスコに似ているからなのかなとモニターに映るニキを観察。平和な世界。そんなニキですが、実は飼ってみたいペットがいるとか。エンハイフンがパーソナリティを務めるラジオ番組、エンハイフンのオールナイトニッポンクロスでの一コマ。2021年11月22日に放送された、飼ってみたいペットは、
というお題が出された時の答えが衝撃だったんです。2期の答えはなんとチンパンジー。アメリカかな。 TikTok でよく見るんですけど、チンパンジーは頭が良くて愛嬌もあるので、飼ったら本当に楽しそうだなと思っていつか飼いたいですねと語る2期。チンパンジーと2期の Vlog とか撮ったら面白そう。いつか実現させてほしいですね。チンパンジーとのショットはまだ見れていませんが、エンハイフンの撮影の裏側などが見られるコンテンツエンターキーでは、合間にペットのお世話をするメンバーたちの姿が。忙しい中でもこうやって癒される時間があるのはいいことですよね。突如現場に連れてこられた赤ちゃん猫にメンバーたちはメロメロ。こちらの猫ちゃんたちは社長が救助して一時保護している子猫なんだとか。子猫を抱っこした時、ソンフンはとっさに僕は犬を飼っていますと愛犬を忘れていないことを一途にアピール。しかしそんなことは知らずにソンフンの膝の上で眠る子猫に、ほぼ犬みたいだなとミルクまで飲ませる姿が、なかなかうまく飲んでくれなくてチャカチャカ言うソンフン。チャカフンが一生懸命で微笑ましいです。どれくらい飲んだのかしっかりメモリもチェックしていていいお父さんっぷり。そんなソンフンの様子を隣で見ていたヒスンもミルクチャレンジ。結構大変だなとミルクをあげるのに一苦労していました。しかしヒスン、子猫に好かれているようでめっちゃ集まってきてます。最後の最後までヒスンに懐いていた一匹の子猫、そばを離れようとしません。本当に飼いたいな、かわいい、まん丸で小さくてご飯粒みたいと独特な表現でめでるヒスンは、子猫にトンシクと名前を付けます。由来はお父さんの職場で飼っている犬がトンスなので似た音でつけたみたいです。兄弟みたいな。袖の中に子猫を入れようとするヒスンと2期。行動がリンクしてる。隠して宿舎まで持って帰るつもりなのかな。一口サイズの子猫を可愛がるのに大忙しな2期。服にぶら下がる子猫にメロメロでした。てか添い寝とか反則でしょ。子猫と子猫のコラボレーションにも注目。片手に収まるよ、本当に可愛いと笑顔のジョンウォン。そんな子猫を見つめるジョンウォンを笑顔で見つめるファン。なんて幸せな世界なんでしょうか。パラドックスインベーションのミュージックビデオの裏側でこんな癒しがあったなんて。猫2人を意味するケミヤオンズがワンズと意思交流しているこちらの動画も見逃せません。おやつがなくなると J に興味がなくなるワンズたち。ワンちゃんたちも資本主義なのか、おやつがなくなるとすぐどっか行ってしまうと現実社会を目の当たりにするし、ジョンモンのおやつを狙って言うことを聞くワンちゃん。お手、おかわり、花とジョンモンの指示に従います。ジョンモンが走ると一緒に走って後を追いかけます。おやつがないことを知らずに。なんとジョンモン、おやつがあるふりをしてワンちゃんを操っていたのです。散々遊んだ後に手の中に何もないことを見せるド S な人。してやったりな顔でカメラ目線です。ワンちゃんはクリクリしながら退散してます。いやー、動物に優しいヴァンパイアたち。押せます。コメントや高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。